はい、おはようございます。朝10時、仙台新港です。風は北東ですね。風は北東です。サイズは頭オーバーからダブルくらいありますね。波数が多くまとまりがありませんね。これから台風が近づいてきます。危ないですので、気をつけてくださいね。無理は禁物です。一人だけ浮いてましたけど上がってきますね。ちょっと厳しいですよね、これは。無理は禁物です。はい、ほとんどクローズですね。はい、それではまた。